私はあの囲碁の話が結構好きで、あの人工知能、まあ、昨年大変あの注目されるようになった一つの大きなきっかけが、あの囲碁であの伊勢堂さんっていう人に、あの、まあ、あの Google グループのディープマインドっていう会社の作ったアルファ碁っていう、ソフトウェアが勝ったっていうことが大変あの大きなあのきっかけになってるわけですけれども、あれはですね、このコンピューターと人間とのこの得意なこと得意でないことっていうことに関して我々に非常にいろんなあの見直しをしたっていう意味で非常にこう面白いところがありましてですね、一つは、まあ、要するに私 何を言いたいかというと、人工知能が得意なことと得意でないことっていうのは当然あるわけですね。でこれをきっちり見極めるというのは当然大事なんですが、その世の中の議論で全くそれがちゃんと適切にされてないというふうに私は思ってるんですね。で特にあのまあ、そういうことに対してこの囲碁っていうのは大変あの重要なあの示唆を示していると。で何かっていうと、あの囲碁の勝負が起きるまでって大体コンピューターっていうのは終盤得意だっていうふうに言われてたわけです。終盤になってくると結構、まだいっぱい手はあるんですけど、しらみつぶしでコンピューターパワーでもう探していけば、まあ、こうやれば絶対負けないとか勝つっていうのを一個で見つければもう間違うことも覆ることもないので、コンピューター絶対勝つわけですね。で割とオセロみたいにもともと手が少ないやつはもうそれだけで勝てるということで、まあ、終盤になると非常に強いと、まあ、こういうふうに言われてたわけです。ところが、まあ、この前イーセドルさんと あのコンピューターの勝負で起きたことは、やたら中盤とか序盤が強いわけです。コンピューター強いっていうのも、しかもその強いのすら人間が分かってないと、なんか中盤でよく分かんない手を打ってくると。でその手を見てると人間がですね、なんか変な手ですねとか、まあ、悪い手打ちますねとかって言ってるわけですね。ところがそこから3手5手と進んでいくと、なんか最初と全然その周りになんかだんだんこういつの間にか地ができていってですね、やたら有利になってきて、 あれは本当はいい手だったんですねみたいな話になってくるってことは、こう続発あれ以来してましてですね。でこれは非常にこう重要なことを示していると。何かって言いますと、まずですね、このコンピューターこの中盤っていうのはより手がいっぱいまだ残ってるんです。可能性も多分こんなにいっぱい残ってると。だからコンピューターには難しいんだと、こういう人間言ってたわけです。ものすごい数のあって、とてもしらみつぶしに探せないと、だからコンピューターには不得意なんだと。しかしそこに大きな間違いなんですね。じゃあこんなにいっぱい可能性があったら、じゃあ人間にとっては簡単なのかと、人間にとってはコンピューター以上に難しいかもしれないですよね。だから人間が正解を解いてるっていう保証はどこにももともとないわけなんで、だからそういうところに我々の短絡的な思考っていうのは実は出てて、実はそのより前半序盤とか中盤のより難しくて複雑な状況ほどこれ AI っていうのは得意であると、複雑な問題ほど得意であると。でなぜかというと、その複雑な状況においては人間は過去の経験や定石とそのちょっとその周りで試しているだけなので、こんなに大きなホワイトスペース、誰もやったことのない可能性が手つかずで残ってるわけですね。だからこれはこういう人間が経験に頼ってる分野ほど得意だってことです。複雑で人間が経験に頼ってるほど得意。ただ結果の数字がはっきりしない問題は全然ダメだってことですね。この3つの条件きっちり AI が得意なこと得意でないことを考えるときに非常に重要な視点なんですが、割となんか AI が人間の仕事を奪うですとか置き換えるとかいう議論の中にこういう基本的なこと全く考慮されてないんですね。でこの、複雑で人間が経験に頼ってて結果数字ではっきりする、この3つがきれいに揃っているのが実は囲碁なんです。でもう一個非常に重要なものが実はビジネスの経営数値を上げるという問題です。複雑で結果の数字がはっきり出て今まで人間の経験や経験でやっていると。だから我々はこの
ビジネスの経営の数字を上げるという人工知能に最も得意で、しかも社会的インパクトの大きい、囲碁じゃ大したこと何も起きませんので、ことに特化した人工知能とか開発して提供するようにしたと。でもこれは特化したという言葉は言いましたけど、ビジネスの業績を上げるっていうのはもうあらゆる、ところでどんな問題にも適用できる、まあ、ある実社会では、ことなので、ここに特化するっていうことはまだ全然特化した非常に幅広い可能性があるということで、まあ、多目的に使えるということでですね、こういうものに特化したものを提供していることで非常にこうアドバンテージが今できているということだと思っています。